また、ふもとに、ひとつの芝のいおりあり。すなわち、この山りがおるところなり。かしこに小こらはあり。ときどき来たりて、愛とぶらう。もし、つれずれなるときは、これを友と,として、ょうす。彼は十歳、これは六十。 その弱いことのほかなれど、心を慰むること、これ同じ。あるいは、つばなを抜き、岩なしを取り、ぬかごを盛り、せりを積む。あるいは、裾輪のいに至りて、落ちぼを広いて、ほぐみを作る。もし、 うららかなれば、峰によじ登りて、はるかに、ふるさとの空を望み、小畑山、伏見の里、とば、はつかしを見る。承知は、主なければ、心を慰むるに、さわりなし。歩み、わずらいなく、心、 遠く至るときは、これより峰続き、炭山を越え、かさ取りを過ぎて、あるいは岩間に詣で、あるいは石山を拝む、もしはまた、合わずの腹を分けつつ、蝉歌の沖縄跡を弔い、田中美川を渡りて、 猿うちぎみが墓を訪ぬ帰るさには檻につけつつ桜を狩り紅葉を求めわらびをおり好みを拾いてかつは仏に奉りかつは家づとにすもし 夜静かなれば窓の月に故人を忍び猿の声に袖を潤す草むらの蛍は遠く牧のかがり火にまがい暁の雨はおのずから木の破腹嵐に似たり山鳥の ほろと泣くを聞きても、父か母かと疑い、峰の稼ぎの近くなれたるにつけても、世に遠ざかるほどを知る。あるいはまた、うずみ火をかき起こして、老いの寝覚めの友とす。恐ろしき山ならねば、 フクロウの声を憐れむにつけても、山中の景気、りにつけて作ることなし。岩むや深く思い深く知らむ人のためには、これにしも限るべからず。